こんにちは、新鮮堂薬局鈴木邦明です。皆さんには買い物をするときに、成分表示を見て、ちゃんと見てから買ってくださいと、ずっと前から言い続けていたんですが、私はこのチョコレートの、成分表示を一度も見たことなく、もう何年の食べてきたんでしょうか。で、先日のチョコレートの動画で、これですね、ここにちゃんと乳化剤とか香料とか書いてありますね、入っていることを知り、現在の在庫限りで、あとどんぐらいあるのかな、あと多分10個ぐらいですかね、1箱5グラムで9個入ってるのかな、確か。まあもうちょっと、今月中に消費して終わることになりますので、はい。それで、まあ、この間こういうね記事で、ご紹介したんですけれども、この事実を知ってですね、私原材料から追わなきゃダメだなと思って、毎日欠かさず飲んでる黒ラベル心配になったんで、遺伝子組み換えとか使われてねえかなって思っちゃいましてね、あのコーンとスターチと入ってるじゃないですかね、それが本当心配になって、調べてみました。でビール好きな方にはあの重要なあの情報だと思います。まあ結論は今から言いますけど、これ米コーンスターチね、コーンスターチね、この2つがちょっと、心配になったんで、そしたらあのこういうね、2022年度ビールの原材料に関する公開質問ビールメーカー4社の回答結果っていうのをもうあの定期的に、公開質問して、その回答を、表示してくれてるタネットさんっていうところがあったんですよ。でそれを見ました。そしたらですね、調査を始めたのは2014年当時、ビールや発泡酒などの原材料であるコーンおよびスターチ、糖類はノン GM トウモロコシから作られたものを使用していました。当会ではビールメーカーにノン GM 原材料を使い続けてもらいたいとの思いと原材料への関心を高め、広く知らせるために公開質問を始めましたってことなんですよ。で、切り替え時期はメーカーごとに異なりますが、全社長期的安定的な調達供給を理由にトウモロコシ起源の種類、糖類は遺伝子組み換え不分別由来の原料に切り替えていますっていうことなんですよ。でここまで読んでる時にはちょっと心配だったんですけれども、まあ、こういう質問をしてくださって、回答が来てるんですね。で、札幌がですね、もうこれは私安心したんですけど、ビールはノン GM、 スターチもノン GM、 黒ラベルはセーフでした。札幌黒ラベル、糖類不使用で、ラガー、札幌のラガービールも、ノン GM、 ノン GM なんですね。でね、発泡酒とか新ジャンルのビールがあ、これでも不使用か。あ、だから札幌はセーフなんですよ。で、アサヒがダメだったんですよね、確か。アサヒは、あ、ごめんなさい。先にね、こっち側の2021年の3月の方をご紹介するんですけど、ビールのコーンおよびスターチは非遺伝子組み換え原材料を、継続して使用、発泡酒および新ジャンルノンアルコールビールテイスト飲料に使用されている糖類は不分別だから、発泡ビールはいいけど、発泡酒はダメ、発泡酒とか第3のビールはダメっていう形なんですね。
で、こっち側の朝日のやつはね、これ読むとやっぱ微妙なんですよ。で、キリンも解答ちょっとよくわかんないんですよね。コーンとスターチ、コーンやスターチは遺伝子組み換え原材料の混入を防ぐための分別管理されたものを使用しています。だからビールについての言及がないんですね、こっちは。これもないんですよね。それでサントリーだ、確かダメだったんですよね。ここに、ザ・プレミアム・モルツでさえ、回答に表示してくれてないんですよ。パーフェクト・サントリー・ビールっていうのがあるんですか。これが、ここについています。新ジャンルの金麦は、ノン GM を使ってます。で、これも、あ、でも、これ、あ、ごめんなさい。こっちのパーフェクトサントリービールは不分別ですね。で、新ジャンルのジョッキ生っていうのがあるんですか。これが、不分別のやつを使ってますので、これ、プレミアムモルツはあれなんですかね。コーンとスターチが入ってないのかな、初めから。もしかしたら。麦芽だけで。入ってないんだね。だから、プレミアムモルツはいいのか。いいんで。あ、だから、朝日のあれかね、スーパードライとかっていうのも、コーンとかスターチ使ってないんですかね。使ってなければね、もちろんそれでいいので。だから、まあ、少なくとも私の飲んでる黒ラベルが安心だということで、自己満足 の、あれなんですけど、一応、それ以外のメーカーのやつをお飲みになられてる方は、原材料にコーンとスターチが入ってるかどうか見て、こちらのリンクからですね、その製品を探して、比較して飲んで、遺伝子組み換えが使われて不分別になってるかどうかってことを確認して、不分別になってたらもうやめると。まあ、特に発泡酒第3のビールを飲んでる方はね、一応もうやめとく方がいいんでしょうね。はい。まあでも、切りないですよね。このビールとかだったから、4社、まあ大手4社にね、絞り込んで、こういう形で、質問と回答ができますけど、他のね、例えばチョコレートなんつったら、ね、チョコレートとか、またこの次の、動画で、ご紹介しなきゃいけないんですけど、チョコレート、特に高カカオチョコレートっていうね、私が食べていたチョコレート効果みたいなやつ、あれを食べてる方にはちょっとショッキングな、内容を、次回の動画で、ご紹介しなければいけなくなりました。ですので、冒頭で実は私は残り9個を食べるって言ってますけれども、まあお好きな方には今後、とても高カカオチョコレート、高級チョコレートはおすすめできませんので、はい、一応そのことを先にお伝えして、今回の話を終えたいと思います。ありがとうございました。